さ。俺としてはミリボを助けるつもりだったし、力ずくでも洗脳を解くとしよう。ふざけるな。貴様は絶望して死ぬ。死ぬのはお前だよクレイマン。俺が出たんじゃ弱い者いじめになるからな。俺の部下くらいがちょうどいい。なんだと。リムル様、よろしいのですか？